全国各地で夏祭りが復活する中、お祭りには欠かせない手ぬぐいの製造がピークを迎えています。新型コロナウイルス5類移行から3ヶ月余り、数多くのお祭りが開催され、にぎわいを取り戻しています。東京江戸川区にある染工場は、お祭りなどで使用されている手ぬぐい作りに追われています。コロナが流行した2020年から様々なイベントが中止となったこともあり、この染工場では売り上げが3割にまで落ち込みましたが、従業員の削減や助成金に頼るなどし、経営を続けてきました。5月のゴールデンウィーク明けからお祭りの開催が急増し、注文が殺到するようになったそうです。今年は本祭りが重なっちゃってるんで、こういう状況だとは思うんですけど、これが一段落つけば、来年から普通前の通りに戻ってくれることを願ってますね。夏本番を迎え、今後も多くの祭りが続き、職人たちは忙しい日々に追われます。